まずはライザですね。お顔周り見ていきましょう。もう超可愛いですね。非常に可愛らしくできております。もちろんライザはもともと可愛いんですけど、こちらのフィギュアのライザはなんか他のライザフィギュアとは違った魅力を感じるのは私だけでしょうか。シリーズ2作目のライザということで、年齢設定的には20歳。少し大人びた雰囲気ですが、まだまだ少女らしさを残しており、可愛さとお姉さん味のあるいいとこ取りのようなお顔立ちですよね。とは言いつつも、眉毛がキュッと上がっていて、口元が猫口っていうんですかね、オメガのような形になっていて、いたずらっ子っぽい雰囲気は健在でございます。この口の形可愛いですよね。控えめに言ってめっちゃ好き。アイプリントもね、綺麗でございます。髪型はね、これシリーズ2作目